今回は高橋克彦のミスターロンリネスを朗読します。会社に向かう車の中でラジオから懐かしい曲が流れてきた。スリーファンキーズのミスターロンリネス。誰にも理解されない男の悲しみと恋心をさらりと歌い上げた曲だ。今でも全部の歌詞をそらんじている。私の青春の歌なんだ。また耳鳴りが始まった。じーっと鼓膜がいつまでも震え続けている。おかげでせっかくの甘酸っぱい感傷も台無しだ。超能力者だって？本当にすごい女性なんです。手から真珠を出したりして。子供騙しだよ。そんなの手品に決まってる。でも病気を治してもらった人も大勢。それをうちの雑誌で取り上げようってのか？後でインチキと分かったら責められるのは俺なんだぜ、ひろこくん。インチキかどうか確かめる方法があるんですけど。方法？どんな？編集長の持病ですよ。つまり俺の耳を見てもらえと？ええ、もしそれで治れば彼女の能力は本物ってこと。はいはい、俺を実験台に使う気か。だって病院でも治らなかったんでしょ？医者の見立てでは鼓膜を動かす筋肉に痙攣があるそうだ。痛くはないがやたら気になる。原因は何なんです？奥歯の噛み合わせが悪いかストレスのせいらしいが、原因が分かっても治せないんでは意味がない。鉛筆を突っ込んどけば一時的に収まるんだがな。耳に鉛筆を刺したままじゃ仕事になりませんね。, 笑い事じゃない。もう1週間これが続いてる。そういえばここ数日で痩せたみたい。夜は睡眠薬を飲まないと寝ることもできん。ひどい時は耳かきで鼓膜を破りたくなる。だったら彼女の道場まで付き合ってくださいよ。絶対試してみる価値はありますから。道場って言うからどんなとこかと思えばプレハブの安っぽい建物じゃないか。でも玄関の靴の数見ましたよね。今夜も結構集まってますよ。いかに騙されやすい人間が世の中に多いかってことだな。もう始まったみたいですね。皆さん瞑想してますよ。正面に座ってる女性が例の超能力者か？ええ、名前は鈴木美奈子。いや、驚いたな。どうかしましたか？彼女に見覚えがある。そっくりなんだ。そっくりって誰にです？昔付き合ってた子さ。30年前、突然蒸発してね。ひょっとして彼女の娘と違うかな？まさかそんな偶然が。お静かに、美奈子先生の体に神が降りてこられましたぞ。信じられない。真珠が手のひらの肉を押し分けるように出てきた。どう見ても手品には見えませんよね。だったら何だって言うんだ。まさか神様とでも。とは思いませんけど、普通の人間ではないことは確かでしょう。彼女この世界では有名なのか？それほどでも。テレビの仕事は一切断っているそうです。
顔写真も困ると念押しされたし、宣伝する気は全然ないみたい。こんなにすごいのにか。ええ、病気も本当に治すんだな。この前なんか車椅子の人が歩いて帰ったんですよ。そりゃ桜ってこともあるからな。だから一緒に来てもらったんです。美奈子さんが手招きしてます。編集長の番ですよ。どんなお悩みですか？はあ、左の耳がひどい耳鳴りなんです。見てあげましょう。もっと近くへ。美奈子の指が私の耳に触れる。ゾゾッと寒気がした。この指の感触、忘れていたが牧子のものだ。小さな白い手を握りしめたかった。美奈子の指が耳をまさぐる。じんわりとしびれのような熱が耳の奥に達した。鼓膜の振動が薄れていく。どうですか、耳の具合は？驚いたな。ピタリと消えました。だけど一体どうして？まだ耳鳴りは起きませんか？どうやら完全に治ったらしい。こんなに人のざわめきが心地よいのは久しぶりだよ。これもひろこくんのおかげだ。礼を言うよ。お礼なら美奈子さんにしてください。道場でのお勤めが済んだらここに来ますから。ああ、少しドキドキするよ。そんなに似てるんです？似てるどころか瓜二つさ。彼女を見てたら若い頃の記憶がはっきり蘇った。牧子が蒸発したのは俺が二十歳の時だ。結婚の約束までしてたのに未だに理由がわからない。その後の消息は？半年後牧子から両親の元に電話があった。無事に暮らしてるから心配いらないとね。だけど俺には何の連絡も。どうして編集長にはしなかったんでしょう？私なら両親より好きな人に。電話で無事が確認されるまで毎日つらい思いだった。身元不明の死体が発見されるたび彼女じゃないかと案じてね。蒸発後間もなく住んでた町の近くでも一つ見つかった。もしやと思って安置所に駆けつけたよ。海に飛び込んだ遺体で半分骨になってた。見たらすぐ別人と分かったが。だけど突然蒸発するってことはないでしょ？何か前触れみたいなことはなかったんですか？ない。彼女の部屋には編みかけのセーターが残されていた。俺のために編んでくれてたものだ。彼女の家の方に問題でも？それもない。俺は彼女の弟とも仲が良かった。だから詳しく確かめた。いきなり何のわけもなく消えたんだ。美奈子さんは親から捨てられて施設で育てられたそうです。だから仮にお母さんがその牧子さんだったとしても何も知らないんじゃ。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。あ、美奈子さんが来ましたよ。機嫌を悪くされちゃ嫌だから余計な質問はインタビューの後にしてくださいね。店の有線放送からまたあの懐かしい曲が流れてきた。私は美奈子の横顔をそっと眺めた。美奈子の唇が小さく動いている。声を出さずにあの歌をそっと口ずさんでいるのだ。質問は以上です。本当にありがとうございました。
今のインタビューをまとめた原稿は掲載前に必ずお見せしますので。写真も載せないでくださいね。人に騒がれたりするのは嫌なんです。承知しています。何か誰に教えられた歌なんです？え、無意識に口ずさんでたでしょ。ほら今流れてるこの曲ですよ。何のことです？私こんな歌知りません。もう遅いのでこれで失礼します。彼女知ってるな。さっきの歌をですか？唇の動きで分かった。絶対だ。昔の歌を知ってる人は大勢いますよ。30年も前の曲だぞ。大してヒットしたわけでもない。真希子から教わったに違いない。どうしてそうだと？真希子にレコードをプレゼントしたんだ。ラブレター代わりにね。真希子との付き合いが始まったのはそれからだ。だったらどうして隠したり。お母さんのことで知られたくないことがあるのかしら。ひろこ君、今度彼女と会うのはいつだ？5日後にまた今夜のような会が道場であります。その会が終わってから原稿を見てもらう約束なので、それとなくお母さんのことを聞いてみますか。そうしてくれ。俺も終わる頃までには顔を出す。何としても真希子の消息が知りたいんだ。5日後の夜、会議が長引いて会社を出るのが遅くなってしまった。この分では会も終わっているだろう。だがひろこ君は美奈子と打ち合わせ中のはずだ。また美奈子に会えるかと思うと自然に足取りが軽くなる。頭の中で美奈子の表情や仕草が真希子と重なっていた。道場はひっそりとしていた。奥に声をかけても返事がない。玄関にはハイヒールが一足。美奈子さえいればいい。私は靴を脱いで中へ入った。広間に誰かが倒れていた。美奈子ではない。近づくとひろこ君だった。目をカッと見開き、恐ろしい形相だ。とす黒いあざが首を囲んでいた。誰かに首を絞められたらしい。私は悲鳴を上げ道場から逃げ出した。すると、あなたが道場を出たとき、他に人の気配はなかった？はい、近くの交番に駆け込んで警官と一緒に戻ったんです。そしたら、もう道場は火に包まれていて。ああ、確かに焼け跡から女性の遺体が発見されましたが。ひろこ君だ、気の毒に。それが違うんです。違うって？彼女のかかりつけの歯科医からレントゲン写真を借りて焼け残った歯と照合しました。明らかに別人です。では誰なんです？その遺体は。おそらく鈴木美奈子でしょう。火事の後姿が見えませんから。じゃあひろこ君はどこに？さあ、いずれにせよ現場にあったのはその一体だけです。ひろこ君の遺体はついに発見されなかった。結局美奈子は焼身自殺。
ひろこ君は失踪と判断された。あれから3年、ひろこ君はなぜ殺され、遺体はどこに消えたのか、美奈子は本当に焼身自殺だったのか、真紀子は美奈子の母親なのか、いくら考えても答えは出ない。ある日、取材旅行から戻った同僚が何気なく旅先での噂を口にした。盛岡の小さなスナックに手のひらから真珠を出せるママがいるそうだと。私は休暇を取り盛岡へと向かった。どちら様ですか？ひろこ君、俺だよ。今までどうしてたんだ？誰かと人違いしてるようね。お帰りください。どうして他人のふりをするんだ？もしかしてあの時のショックで記憶を失ったのか？だけどどうして君までがあの能力を。いた！何するんだ？帰って。あなたなんか見たこともないわ。奇妙な音がずっと続いている。それで目が覚めたものの、飲み過ぎたせいかここが盛岡のホテルだととっさに思い出せなかった。誰かが窓を叩いているらしい。私はベッドから起き出してカーテンを開け放した。窓の外にひろこくんが立っていた。部屋が5階にあるとその瞬間気づいた。ひろこくんはふわふわと闇に漂っている。逃げようとした途端、ガラスを突き抜けた彼女の腕が私の肩を掴んだ。また余計なことをしてくれたな。お前は誰だ？ヒロコじゃないな。この女の体で何十年か持つと思っていたのに、一からやり直しだ。何のことだ？この女にしたばかりだぞ。なのになぜしつこくつきまとう？前の女はすっかり私の体になっていたのに。あの歌で女の脳が目覚めた。それで捨てねばならぬ羽目に。私にも分かりかけてきた。あれは美奈子ではなく本当の真紀子だったのだ。そして真紀子に変わる前のこいつは
海に飛び込んで半分ほど骨と化していた死骸だったに違いない。私はマキコと巡り合っていたのだ。だが正体を知られるのを恐れたこいつはヒロコを殺して中に入り込み、マキコの死体を処分した。こいつはそうやって次々と人間に移り変わって生き延びているんだ。今度はお前の体をもらうしかない。よせ、やめろ。ヒロコから男の体に乗り移った途端、あの歌が口をついて出た。涙が溢れた。ミスター・ロンリネス、寂しい一人ぼっちの男。そうだ、私はまさにこの歌と同じ存在なのだ。どこまでもたった一人で人間の体を転々として生きていかなければならない。私を理解する者はこの世にいない。私を地上に追放した神だとて、足元に抜け殻となって転がっている女は屋上からの飛び降り自殺に見せかけようと思いながら、私はいつまでも同じ歌を口ずさんでいた。寂しいこの僕を愛しておくれ。今回の朗読はいかがでしたか？それではまた次回お楽しみに。